な。あ、これね、曲名知ってます？Watch my finger。 やべー、俺の指を見ろっていう曲ですから。さあ、見とまず見ちゃうね。一生懸命俺のライブ中に
ですけど、他が誰も乗らないでシーってしてるから、だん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 慣れてきて、させる勇気がなかったっすって、頑張れって言ってましたけど、みんなのこれを見せてあげてくれ。間違いない。
こういうのからフォークができたんで、私の曲、アレンジっていうのは必ず最後にここで拍手ってなる終わり方しますけどね。よろしくお願いしますね。てっちゃんバンみたいな。今スヌープドッグとかや、ね、有名なラッパーがいいこと言ってましたよ。最後にいい思いすればまた乗りたくなるんだぜ、メリーゴーランドはって言ってました。おー、いいこと言うでしょ。ガソリンはね、要求する曲があるから。今日ちゃんとジャック・ダニエルの曲用意してます。アメリカで一番受けた曲を、ハイドルカイ CM ソングだったものですね。さすがロバート・ジョーさんが歌ったやつ。
昔俺の写真を撮ってくれてたのに辛いカメラマンがいましてね、辛いやつが死んじまったんですが、あらまあ、もうねピャッと構えるとね、ここにね俺にかかってこいってね、入れ墨タッとしてめっちゃかっこいい、それを俺に向けてピシッて言う、しかも寝転んでるもうここに俺にかかってこい、もうおじいちゃんおじいちゃんだったんですけどね、めっちゃ強いか、そんなもんすごい、もう寝転んのどこかで、ね、もうね、ここでステージやってればね、どこだろうと、もう一番前来ちゃうみたいな、かしかも来て、最高でね、俺はね、熱くね、魂が取り出せるんだよって言ってるんですよ、おぉーね、しょうない、いいな、なそれでその人に入院しちゃった時ね、俺病室でさカボーンって聞こえてくるんだよ、うわあのスイートホームシカゴの一節がね、それもさ、先生のカモンなんだよ、んなんかいいこと言ってくれるじゃんずっとだから俺ライブの最後にスイートホームシカゴやってたんですよ、最近飽きたって言われました、そんな思いでやってたってことをだから今話してます、いいでも今日はやりません、や
滑りと、まあ、俺の周りにはその熱い男がいっぱいいましてですね、あのドリカムとか松田聖子とかで弾いてた、まあ、大先輩のスタジオミュージシャンがいるんですけども、まあ、その人も死んじまったんですけど、あらみんな死んじまうんだよね、死にがちだよね、死にがちなんだけど、まあ、みんなあの向き来た人たちで、その人はねなかなか動かなくて、初めての出会いでなんか、まあ、一緒に弾いた時にその人のいい横をやられた瞬間に俺勝てないと思ったんですよ。それくらいもうやっぱ音って違うな、情報量が違うと思って密度が違う、いやと思って参りましたって思わず言ってしまいましたもんね。こんなに俺そこら中でね強気でやらかしてきたからまあその人がよく言ってたのが、俺はね出音が何だろう、出音の嫌いなやつとは話もしたくないって言ってた。かっこいいぜ、やばいでしょ、あのしょぼい音出してると話もしてもらえないんです。本当に仲間のミュージシャンとか言うと、一緒にパーティーとかにいた時にあっち行きましょうよって、あいつら音が嫌いだから無理って言ってたんですよ。かっこいい、かっこいい、じゃあ俺大丈夫ですかって言ってました。ジュンちゃん、ジュンちゃんいいよ、ジュンちゃんいいよ、ジュンちゃんいいよって言われました。ジュンちゃんいいよね、俺とさって発想の出所が全然違うんだよって言われて、なかなか素敵な人がいました。やっぱね、死んだ人のことはこうやって話して思い出すことが大事かなんですね。やっぱり愛は世界を救う。平和が大事。
クール、あ、僕は高田馬場でギタースクールやってるんですけども、まあ、見学に、体験レッスンとかに来た方にね、まず最初に言うこと、最低でもクラプトよりはかっこよく弾いてくれと。いいこと言う。やばお前、誰に喧嘩ってんだすごいな、ロック。というわけじゃないですけども、まあそんなつもりでやろうぜっていうね、感じでやっております。そういう私もダイエットのためにタップダンスなんかを始めまして、今やってますね。一応音は鳴らしてますけどね、全然ダンスになってないですね。何かというと五島列島行ってね、遠すぎちゃって膝壊しちゃってしばらく踊れてないっていうね。すごい。そしたらたっぷりとこう今冬支度になっちゃったんですね。お腹が冬支度。たっぷりとね、タップだけに。はい。拾うね、思いっきり拾う。いや助かりました。だからまあ最後のねダンスは俺にとっておいてくれっていうことで、少しダイエットしなきゃね。そういうのあって、音楽もそうなんですけど、最近ね、こう手軽の音が出すぎね、なんかこうアンプもなくてこうピコーなんですね、真空管もなくてピコーなんですね、ガチャガチャなんだしね、ああいう音がね、どうももう無理だ。マジそれ無理だ。俺たちは無理だ。簡単に音出されちゃうとなんかドキドキしちゃうんですよ。大丈夫って。俺にとってはお前不適切だぞなんて言っちゃって、で言いながらさっき外のポスター見たら俺向きタバコこうやってですね、うわー今時不適切、これ客入れだろうなと思いますね、不適切。いやそんなことない。まあどうせどうしようもないんで、どうしようもないやつの歌をやりましょうね。いやワンサーリブライSpend all the money on drunkenness, cutting my friend off, old good time, but drinking up, champagne wine, turn off.
住んでる地域だから外人さんとかやっぱり見てくれててで終わった後にユーって言われてユー来たよってあの後は外人にはまあ、あなた訳さなくていい外人にあなたぐらいは訳さなくていいユーユーって言うお前ジミヘンドリックスに影響を受けたなお前からはジミヘン感じたぜって言われてイエーイアコギ弾いただけなのにあらまあアコギ弾いて地味変感じたって言われたらこっちは勝ちだろうと思ったでもすげえしつこい地面から影響受けただろななって言うからおお地味変から受けたぜって言ったらやっぱりなーって言ってすげえノリノリで帰ってきましたアブレイズ次はいつやるんだって言われたけど初めてやったとこなんでマスターともまだ名前も知らない状態分かんないって言ってくれたなんで地味変やっちゃうかねI'm gonna see you.
Thank you.
休んだら通してしまいましょう。